です。河口湖、シーズンインしました。今ちょうど7時で出船なんですけど、この時期寒いんですけど、でかいの結構狙いやすい、シーズンになってます。ちょっとタイミングとか合わせないと厳しかったりするんですけど、わりかしと本当に60アップとかも、釣りやすい時期になってますので、今年も2020年、やっていきたいと思います。結構水が濁ってるんですよ。もう最初のエンジンかけるので疲れちゃった。映像が映ってるから売れるんじゃないかなっていうような雰囲気はあります。すごいすごい。アヒルなのね。
ライブスコープでさついてるか見える？巻かれちゃったよ。めっちゃでかい、めっちゃでかいけど巻かれちゃったからさ。